いらっしゃい。純喫茶、時の風。おはようございます。マスターのユッキーです。台風、昨日の台風ね、昼からはもう関西はね、晴れてきて、また暑い日差しを感じましたけどね。少しね、涼しさもありましたけどね、その後は蒸し暑さも来ました。皆さん、被害には遭ってませんか？それなら何よりです。改めましておはようございます。6月の4日朝です。開店です。今日も純喫茶にお立ち寄りありがとうございます。本当にね、なんかまだ季節入ってないのに、この台風が来るとね、みんなピリピリしますね。なんかこう新しい警報のね、数値やね、避難をこれでしてくださいとかね、新しいルールができたのでね、ちょっとびっくりしますね。それが表示された時はね。まあ何もなかったよかったと思います。さあ、時のお便り行きましょうか。時のお便り。としやさん、いつもライブの告知をしていただきありがとうございます。いえいえ、こちらこそ。この番組の中でね、告知できなかったので、違った形でね、させていただきました。まあ、今後も、ああいう形もいいかなと思ってね、ショート動画で上げるっていうのね、特別感がありますんで、ありがとうございます。本番、頑張りまくります。そうですね、新曲もね、歌ってましたしね、気持ちがすごく入っているのを感じました。6月のね、ライブも楽しみにしております。ありがとうございます。カンさん、聞いて、ともよ。何ですか？君は創造的な人で音楽という芸術が好きなんだ。ハートマーク。ハート、ハート、ハート。そうですか。ありがとうございます。まあ、音楽を目指している部分もありますがね。白柳さんとこの前話したら、自分のレベルはもうこう気持ちでですよね。もっと上を見なきゃいけないなーって感じたんですけどね。ありがとうございます。パウルスさん、こんにちは。親友のユッキー。いつも健康で幸せでいてね。ありがとうございます。あなたの歌じゃなくて歌。なんか、ボケっとしとったかな。歌ですね。あなたの歌。すごくいいよ。ありがとうございます。ハートマーク。親友のユッキー、成功を祈ってるよ。me too. you too. ありがとうございます。はい。次は誰でしょうか。ケイジさん。初めてかな、動画のアップロードありがとうございます。宇野木俊也さんの素敵な弾き語りと心地よいラジオの雰囲気、とても癒されました。これからの、配信も楽しみにしてます。ありがとうございます。俊也さんの知り合いなのかな？またちょっと遊びに行きます。ありがとうございます。パパさん、ギター、ハートマーク、ハートハートハート、グッドグッド、ありがとうございます。三浦さん、Forget Me Not。いい曲ですよね。ハートハート。今日、先にオリジナルをアップしたんですが、実はこの曲も歌っておいたことがあるんです。ははは。でも私はキーが低かった。苦笑い。三浦さんも歌ってたんですね。この歌いいですよね。でも難しいですね。なんか間の取り方とかね、弾き語り自分でやりながら何回も取り直したんでね、ありがとうございます。今月もね、三浦さんのね、土曜日にあるライブ配信、また近くなると告知します。ありがとうございます。はっちゃべさん、おはようございます。おはようございます。いろんな曲を弾けて、グッドです。ありがとうございます。楽しみにしてます。頑張ってくださいね。ありがとうございます。もうこのね、純喫茶では何曲かは被った曲あるんですが、もう120曲ぐらいね、違う歌を歌ってるんで、
しかし、なかなかね、原曲と同じようには歌えない。まあ自分のキーに合わせたりね、テンポを変えたりとかですんでね。まあその点はね、好きな方のアーティストの方のはまた原曲のね、CD なりね、YouTube を見てくださいね。ありがとうございます。チャッピーとレオのベルのおばちゃん。ユッキーさんおはようございます。おはようございます。今日は曇り、家の中涼しいですが、外はちょっとちょうどいい感じかな。外はちょうどいい感じ。よかったよかった。で、尾崎豊さんの歌、いいですね。好きです。グッド。ありがとうございます。ユッキーさん、とてもお上手ですね。いえいえ、ありがとうございます。お褒めの言葉。知っている曲、知らなかった曲、たくさん聴けてよかったです。グッドグッド。ありがとうございます。まあ、いろいろね、この純喫茶時の風ね、最初ね、チンペイちゃんやアリスやニューミュージックやって言ってたんですけど、だんだんレパートリーがね、減っていく中、やっぱりこの番組は皆さんの番組なので、皆さんが知ってる歌をね、歌う方がいいかなって。青春ナウのね、火曜日は、2曲歌う中のね、1曲はオリジナル曲なんですけど、1曲は、基本、長渕剛さんの曲なんで、だからここはもう、いろんな歌ね、アニメソングでもいいしね、どんどん歌ってみようかなと思います。そのリクエストもね、あったら言ってください。頑張って弾いてみます。ありがとうございます。ルイさん、のんちゃん、食いしん坊だから、ショートケーキが2個。好きなんですね。やっぱりケーキ作られるんでね。アジサイの花言葉は、移り気っていうものあるからかもね。そうなんですか。そう、移り気っていうね、あれもありますよね。まあ、それで季節が変わっていく、夏になっていくんですかね。私の時は5組だったよ。小学校5組。そういう人が、まあ、今よりかちょっと多いぐらい、ね、私たちの時ね、7組、8組とかありましたからね。忘れなぐさかな。それで、英語になったんですね。そう、演歌っぽいなーって、尾崎豊さんが言ったから、英語のフレーズに変わったらしいですね。タイトルに。大好きな歌だよ。ユッキーさんの歌声がほっこり、ハート、ありがとうございます。はい、次は、みーちゃんですね。ユッキーさん、こんにちは。梅雨前なのに、毎日暑いです。そうですね、暑いね。まだ湿度がね、そんなにないからまだマシかな。アジサイ咲き始めてますね。そうですね。うちのね、花壇っていうか、植えてるのも咲き始めてきました。楽しみです。このままで桜と言って、この前まで桜と言ってたと思ったら、もうアジサイなんですね。そうですね。今月は早いもんですね。今日も素敵なラジオ、素敵な弾き語りありがとうございます。こちらこそありがとうございます。さあ、次はじゅんちゃまんさん、じゅんちゃん。聞きに来ました。アジサイ綺麗ですよね。そうですね。アルカリ性で色が変わりますからね。そう、水のね、アルカリとで変わるんですよね。16年ですか。懐かしいです。尾崎さんの歌ですね。忘れなぐさ。ユッキーさんの柔らかな優しい歌声が、君が教えてくれた小さな忘れなぐさのように小さな二人の幸せを感じるのを綴ってしっとり響いて染みてきますね。お上手です。ありがとうございます。いつもこの最後のお上手ですっていうのがね、本当に励みになります。本当にもっともっとね、皆さんが聞いて、本当にうまいなーって言ってくれるまでね、頑張り続けていきます。ありがとうございます。トマトおばさん、素敵なお話と弾き語り、気持ちよく聞かせていただきました。ありがとうございます。ハートハート。はい。トマトおばさんもね、ショート動画いろんなのね、工夫されてますよね。で、歌も、
岡田由紀さんの歌とかすごく好きなんですね。声が可愛らしいです。よかったです。また聞きに行きます。さあ、次は、ドックス我が家さん。確かに団地にお子様たくさんいましたね。そうですね。まあ、子供が多かったですよね。もう近所でもね、そこら中で子供がわーわーね、駄菓子屋で遊んでたりとかね、してましたよね。今日はケーキがありますね。美味しそうです。ありがとうございます。たまにはね、よくこのね、表紙の写真見ていただいてコメントいただいてるんで、たまにはちょっと変えていかないとね、コーヒーだけとかだけよりね、つけてるね、お菓子をね、これからも載せていこうかなと思ってます。ドッグス我が家さんのために。ありがとうございます。小春姉さん、ゆっきーさん、こんにちは。純喫茶時の風。梅雨入り、まだまだ。なのに台風が来そうですね。そうですね。まあ、昨日ね、通過しましたのでね、小春姉さんとかも被害とかなかったですかね。それならいいんですけど、ケーキとアイスコーヒーが美味しそうですね。美味しいです。あれ100円ケーキなんです。いいでしょう。うちあるんです。こういう近所にね、100円ケーキを売ってるとこが。お話聞きながら弾き語りでまた楽しませていただきました。小さな忘れなぐさ。青いお花を思い出しました。あ、青いお花なんですね。ペットの小鳥がお星様になった日にお墓に植えたお花でした。あ、そうなんですね。18ライク。またお邪魔させてくださいね。はい。いつでも来てください。ありがとうございます。さあ、今日はお便りがこれで全てですね。いつも本当に、心を込めて表現してくださっていること、本当に感謝してます。ありがとうございます。この番組は皆さんのお便りで成り立っております。皆様のお便り、リクエストをお待ちしております。さあ、今日の一曲はね、沢田研二さんの勝手に仕上がれを歌いたいと思います。沢田研二さんの19枚目のシングルで、1977年5月の21日リリースされました。この勝手に仕上がれのタイトルは、1960年に公開されたフランス映画の勝手に仕上がれに由来しています。で、スーツはね、クリーム色でね、3ピースのスーツを着用し、同じ色のソフト帽子をね、投げるというパフォーマンス。ね、投げますよね。この前も綾瀬ゆりさんのね、ライブね、ジョイントコンサート行った時に、この勝手に仕上がれ歌ってる時、やっぱり帽子投げましたよ。はい。そして、これがね、帽子を投げるパフォーマンスが、子供が学校で真似をするほど大きな話題になったそうです。あ、学校の黄色い帽子とか投げてたんでしょうね。みんなね。みんな、沢田研二になったんでしょうね。寝たふりしてる間に出て行ってくれ。言ってね。はい。はい。そしたら今日はこれをね、勝手に仕上がれを歌わせていただきます。勝手に仕上がれ。沢田研二さんの歌をカバーさせていただきます。ソングバイユッキー。どうぞー。壁際に寝返り打って背中で聞いている。やっぱりお前は出て行くんだな。悪いことばかりじゃないと思い出かき集めカバンに詰め込む気配がしてる。行ったきりなら幸せになるがいい。戻る気になりゃいつでもおいでよ。せめて少しはカッコつけさせてくれ。寝たふりしてる間に出て行ってくれ。ああ
ボトルを抱いて夜更けの窓に立つお前がふらふら行くのが見える。さよならというのもなぜかしらけた感じだし、あばよとさらりと送ってみるか。別にふざけて困らせたわけじゃない、愛という名に照れてただけだよ。夜というのに派手なレコードかけて朝までふざけようワンマンショーで。夜というのに派手なレコードかけて朝までふざけようワンマンショーで。ご視聴ありがとうございました。純喫茶時の風、本日はそろそろ閉店させていただきます。